どうもこんにちは、大学チャンネルです。今日ですね、このプラドの車内をですね、さらに車中泊がですね、快適にできるようにカスタムしていきたいなと思います。で、前々回はですね、シェードを作り、前回はですね、この真ん中の間仕切りを作り、今回はですね、やっとこの、しっかりとですね、寝れるようなベッドをね、作っていきたいなと思っております。で、これね、私のプラドは実は7人乗りのプラドではなくて、5人乗りのプラドになっておりまして、この部分見えるでしょうか？ここがですね、結構段差になってるんですよね。高さにして 6.5 センチぐらいあるのかな。結構ね、段差があるんですよ。で、もちろんですね、これがあるがために気持ちよくですね、もちろん眠ることができません。で、市販のキットを買うとですね、どうなってくるかっていうと、これね、今助手席のシートになるんですけども、こんな感じでですね、プラドのセカンドシート、跳ね上げ式っていうかですね、こっちへ倒してから背もたれが倒れてくるような感じになってくるので、市販のですね、このベッドキットを買うと、ここら辺ぐらいの高さに、板が来るんですよね。これに乗っけるような感じで。そうなってくると、ほとんどですね、窓と、このベッドが面になって、この窓の横で寝てるような感じになるので、ちょっとそれは嫌だなということで、今回は、この高さぐらいからフラットにね、できるような板を作っていきたいなと思います。で、だいぶね、荷室の方汚いんですけども、採寸等してありますので、木をですね、とりあえず入れてみたいなと思います。はい、今ですね、ざっくり木を置いてみました。ちょっとですね、この木っていうのが、まだ下に隙間がありまして、このね、両サイド、このですね、内張りの出っ張ってる部分が当たってるので、ここはね、ちょっと切りかきを入れて、もっとね、下まで、これと面ぐらいまで下がるようにですね、変えていきます。それではですね、まずそれからやっていこうかな。はい、しっかり切りかけ作ったんで、もう、これ以上ね、動かないです。綺麗に下まではまりました。で、こいつともですね、ほぼ面。ちょっとクッションがあるんでね、浮いてるように見えますけども、ほぼ面になりましたね。で、次はですね、こいつを固定していくんですけども、一番端っこまでつけてしまうと、ここのね、内張りの部分で浮いてきてしまうんで、それを避けるようにして、ちょっと内側にね、入れながら固定していきたいと思います。とりあえずね、端っこだけマークしたので、あとはね、一回全部外へ出してね、外で組みたいと思います。暑い。それでは、また後で。
はい、今ですね、こんな感じでしっかりと土台が乗っかりました。やっぱりね、採寸しただけあって、かなりがっちり固定していてですね、もうこのまま固定具なしでですね、動く様子もないですが、一応ね、固定していきます。で、その前にですね、まずこの板の上に天板をね、乗せていかないといけないので、それを作っていきます。で、今ですね、段ボールをですね、今回購入したベニヤと同じサイズのものをですね、作ってきました。で、これをですね、型紙にしていって、向こうでね、切っていこうかなと思います。で、今回ですね、型紙っていうか、このね、サイドの型を取るのにですね、ミカスチャンネルさんでやっておりました、こういったものを使ってですね、やっていこうかなと思います。それではね、早速やっていきます。それではね、今書いた型通りに切ってみます。はい、このような感じですね。汗だくになりながら、とりあえずですね、片側できました。で、もう片方もやっていきますが、これはこのままいけないのかな？はい、こんな感じでですね、ひっくり返して当ててみたんですけども、この部分の形状がですね、ちょっと右と左で違うようなので、やっぱりこっちはこっちでね、しっかり型取っていこうかなと思います。さっきのでですね、若干要領を得ましたので、うまいことね、やっていきます。はい、今ですね、型紙完全に広げて乗しております。はい、こんな感じでですね、しっかり綺麗にはまりましたね。どうでしょう、これ。ちょっとね、汗がポタポタ落ちていますが、この端っこの処理とかどうですかね。まだだいぶマシになってるんじゃないかな。あとはね、これを、ジグソーがね、本来あればさっといくんですけども、私の場合持っていませんので、糸のこでね、切っていきたいなと思います。
はい、今ですね、見ていただいた通り、上に作ったですね、コンパネを乗せてみました。乗せた感じですね、バッチリです。ちょっとね、私今からこの上に乗ってみたいと思います。私70キロほどあるんですけども、乗っても、車ごと揺れるぐらいですね、たわまないです。この端っことかもですね、実は足つけていないんですけども、正直ですね、全然問題ないぐらいの強度ですね。で、ちょっとずれてるんで、もう少しね、場所を合わせていきたい。はい、今ですね、完全に綺麗にですね、乗っかってる状態です。ここに柱がありますよね。で、ここに1本。ここでも端っこじゃなくて、ここら辺かな。ここら辺に1本と、ここに1本、ここに1本。あとですね、ここに筋交いが入ってます。まあ最初ですね、ちょっとコンパネに対して、たわむんじゃないかなとか思ったんですけども、他の方のですね、イレクターパイプとかで組まれている方を見てみると、これよりもですね、広い間でも、たわんできたっていう話をね、聞かないので、まあおそらくですね、これで大丈夫なんだと思います。で、止めるところをどうしようかなと思ったんですけども、ここの部分と、2箇所ずつぐらい止めればですね、もう大丈夫かなと思いますので、そこを止めてですね、完成としたいと思います。で、最後ですね、この板と車体のですね、接着方法なんですけども、まあ正直ね、乗ってるだけなんで接着しなくていいんですが、この丸っこいやつとね、タイラップで留めていきます。プラドの荷台にはですね、このような金具がついてるんで、これにタイラップを通して、あ、届かねえや。はい、このような感じでですね、今回プラドにね、まず第1弾の荷室のですね、かさ上げをすることができました。引き出しもついてですね、結構使いやすいようなね、ものになったかなと思います。前回ですね、この荷室の方を完全にフラットにしたんですけども、こっからですね、今度、人が寝るためのですね、寝台っていうのか、そういう台をですね、こっちの方まで伸ばしていきたいなと思います。で、内容自体はですね、非常に簡単で、このですね、荷台のフラット化に使ったコンパネのですね、切った余りっていうのをここにはめてみるとですね、実はぴったしだったんですね。ちょっとね、実際にはめてみたいと思います。はい、このような感じでですね、ほぼノー加工でですね、取り付くことができるんですね。この部分がですね、荷室の台の部分と今つけた木の部分との境目なんですけども、ここはですね、固定してないので、もちろん乗ると、こんな感じでね、落ちてしまいます。ただ、ここさえ固定すればですね、ここまでですね、ほぼ荷室がフラットになるんですね。で、水準器を置いてみますと、ちょっと見えないと思いますけども、一応ですね、こっち側に少し傾いているので、これだけですね、少し補正したいなと思います。まあ、ほんのですね、数センチ上げるだけなんですけども、そこの方もですね、少しやってみたいと思います。まずはですね、ここ、落ちないようにですね、このような L 字アングルをここにですね、固定して、それでですね、まあ、その上にこれをポンとね、乗せるような感じにしておきたいなと思います。これはですね、ここに、張り上げたシートがあって、もうこれ以上動かないので、正直ですね、これで固定すればですね、十分、何もですね、しなくても、左右に動くこともほとんどないので、大丈夫だと思います。それではやりますね。はい、一つ止めにしてたんですけども、ちょっとね、ガタが出るので、やっぱね、2箇所止めにしました。それでね、この板を置いてみると、ほとんどですね、ブレることなく固定されますね。若干ちょっと浮いたりとかするんですけども、まあ、誤差の範囲内だと思います。段差に関してもほとんどついてません。はい、このような感じですね。今回、荷室からですね、
セカンドシートまで伸びるフラットなですね、ベッドが完成しました。ちょっとね、周り見てみようと思います。もう夜になってしまったんで、なかなかですね、ちょっと明るいところでっていうわけにはいかないんですけども、こんな感じでですね、向こうまで続いていっております。で、実際ちょっとね、寝転がってみようかな。今このような感じですね、身長171センチある私がですね、このような感じで寝ております。足を曲げておいて、ギリギリ下につけるとですね、縦に寝ることができます。身長171センチの私がですね、縦にギリ寝れるということは、ある程度の方はですね、眠ることができるんじゃないかなと思います。ただですね、170センチよりも大きくなってしまうとですね、どうしても頭が当たってしまったりとかですね、足がこうね、つま先まで伸ばすことはできなくなりますので、そういう時はですね、斜めにね、こう斜めに寝るとかしてね、対応されるといいんじゃないかなと思います。はい、これがですね、2室から向こうまで続くこのような感じのフラットなベッドですね。私の場合ですね、こちら側のシートにチャイルドシートをね、つけていることが多いので、細い方をですね、なるべく使いたいということで、このような感じになりました。まだまだですね、進化していくと思いますけども、とりあえずですね、ここまで完成しましたので、あとはですね、ここに引くようなマットを購入して、寝袋さえあればですね、車中泊いけるんではないかなと思います。ちょっとですね、後半、だいぶね、暗くなってしまいましたが、夜のね、動画だったのでご了承ください。それでは、この辺で、また。